君も大好き。僕も大好き。ミステリちゃん。はい、ミステリちゃん史上最も手が上がらない状況で今収録をしております。はいはい、国内ミステリ書評番組ミステリちゃん。2024年5月号のその1でございます。はい、書評家の赤林福明です。待つ恋ございまーすっと。はい、ごめん、動けない。いつもは動けないけど、つけるからいつもよりアクションもね、オーバーできないんで。前傾な感じでね。そう。で、ここね、5月の前半とはとても思わないこう暑さになっているわけですが、まああれですね、もう5月も連休は過ぎてしまいまして、はい、まあ私もね、まあ、当然何してますか。あれですよ、もう毎年と同じように、まあ兼業ですから、普段連休中にね、普段ね平日できない、うん、たまった仕事をで消化しようとかということで、ね、ほとんどもう下読みをやり、はいはいはい、たまった連休明けの原稿をやりの方を見るのね、もうあれ5月ほぼほぼね、外出してませんでしたね。あ、そうですか。5月ね、5日だけ雨も降ったしね。雨も降ったね。大雨も降ったし、ね。そう、うん、で5月の5日だけで、はい、僕去年ね、弟に子供がまた生まれまして、はい、まあ甥っ子がいるんですけど、甥っ子の初節句だったんで、まあ、みんなでこう集まったっていう。うん、で、もう甥っ子姪っ子の相手をして疲れて帰った体でまた原稿を書くっていう。うん、大変な日々でしたね。はいはい、まあ、あとはあれですね、これちょっと収録してるのが5月の12日なんですけど、来週5月の19日に文学フリマの東京がございまして、でそこでみんなのつぶやき文学賞がブース出します。あ、そうか。うん、で、まあ、いつも冊子をね、みんなのつぶやき文学賞のすべてっていう冊子を出してたんですけど、うん、今年はちょっと冊子についてはもう少し6月末ぐらいに発売を予定していて、その代わりにですね、投票者のコメントを一部掲載した特製ペーパーを無料で配りますので、ちょっと枚数限定なんですけど、もし運振り来ていただいた方は差し上げますので、ぜひぜひお越しください。僕投票したって投票したよ。あ、そうか、投票した、うん、投票した、はい、うん、大丈夫大丈夫。最近は物忘れ激しくてね、いろいろ忘れるものですから。まあ、ちょっとね、杉江さんのコメントは今回上位作品を基本的に入れたので、ね、誰も、一緒じゃなかったでしょう。確か一票だけだったかね。確かにね、うん、まあいいでしょう。まあ、一例の全コメントを発表しますので、はい、大丈夫だよ、ちゃんと出せるから、はい、別にどっちでもいいんだけど、何に投票したか覚えてない覚えてない覚えてないんですよ、これ絶対できます。はい、そんな感じで、はい、連休のビッグサイトなんでしょ。あ、違う、でもね、まだね、流通センター、次回からビッグサイト。あ、そうなんですよ、変わるんだよね。そうなんです。で、なんだけど、有料、入場有料になるんですね。ああ、そろそろね、維持費も変わるから、そう取った方がいいよ。もう、うん、だけど多分ブース出すのはまたなんかあれでしょ、記録更新したんでしょ、わかんない、また増えたの、見つけたらしいですよ。うん、まあまあ、多分有料化してもだいぶお客さんまた来るんじゃないかな。まだそのうち2日制になったりするな。うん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 、2日制になったりとか、ジャンル分け、ジャンルっていうかな、創作と評論と分けてる。そうだね、うん、まあまあそれはそのうちね、やってたらいいことですよ。うん、まあね、割とこう年々拡張定してるますからね、うん、拡大することは全然いいことかなと思います、ね、はい、いいんじゃないでしょうか。はい、というわけでお待ちしてます。はい、はい、ではですね、ミステリちゃんは、国内ミステリーで、その月、短くてね、面白かった、はい、これぞという新刊を、はいはい、私と杉江さん3冊ずつ、紹介する、はい、番組でございます。じゃあ私の1冊目からです。どうぞ。汗だらだら口、すごいね。もうやばいだろ。あ、まあ、暑さを吹き飛ばしていきます。はい、はい、私の1冊目は、冬季限定ボンボンショコラ事件、米沢ほのぶさん、草原スリル文庫ですね。はい、はい、まあこれはね、皆さんおなじみかなと思うんですけど、米沢ほのぶさんがですね、草原スリル文庫でずっと、書いている、小市民シリーズですねという、まあ青春ミステリーシリーズなんですけど、これあれなんですね、アニメ化するんですよね。そうらしいね。そう、今年のね、7月からのテレビアニメ化ということで、まあ評価に続き、まああれは角川から、ね、出てる、別の学園ミステリーシリーズですけど、まあ評価に続きこう映像化、素晴らしい、アニメ化ということで、はい、ますますまた読者増えるんじゃないかなと思うんですけど、はい、まあ、ちょっとだけ説明しておくと、
この小市民シリーズというシリーズには、2人主人公がいまして、はい、1人は、小鳩くんという、うん、もう1人幼いさんですね。これは高校生2人なんですけど、うん、この2人はですね、まあ、自分たちは小市民を目指すということで、うん、積極的にですね、面倒ごとには介入しない、うん、もうひたすらあのつつましい生活を送るという、ね、うん、高校生らしからぬ、うん、目標をあの掲げてですね、でお互いのことを別に恋人関係でもなく、その友達関係とも違う、うん、互恵関係にあると言いながら、うん、2人が、同じね、小市民を目指して小市民を欲しているということで、うん、まあ、あの暮らしていくことを決意するんですけど、うん、まあ、にもかかわらずですね、まあ、いろんなあの面倒事や、はい、あの不可思議な事件に、出くわし、探偵役としてどうしてもあの小市民らしからぬあの、うん、あの探偵行動をしなければならない、羽目になって事件をこう解いていくというのが、まあ、あの小市民シリーズの年なんですね。はい、で今まで、3作、と、3冊とあともう1冊なんだっけ、パリマカロンの作家、うんうん、春季限定いちごタルト時点、夏季限定なんだっけ、もう忘れちゃう、夏季限定なんだっけ、夏季限定、夏季限定なんだ、あれ夏季限定なんだっけ、いちごタルト、この冊子に入ってあれ書いてない、あ、夏季限定トロピカルパフェ事件ですね。はいはい、はい、春季限定クリキントンですね、あの事件というね、あの3冊まで出てるんですけど、ついに、冬まで来ました。はい、でこれね、まあ、どういう話かというと長編なんですけど、最初の序章のタイトルが「小市民空を飛ぶ」って書いてあるんですね、うん、で何が起こるかというとですね、文字通りあの小鳩くんがポーンとですね、うん、飛ばされちゃうんですね。何にかっていうと、あの自動車にですね、あの引かれてしまいまして、うん、ちょうど幼いさんと小鳩くんでこうごとごとこう河川敷 の, あの道を歩いた時に、車があの気づかないうちに来てポーンと跳ね飛ばされてしまうと、うん、で気がつくとですね、小鳩くんは、病院のベッドの上に、ね、寝かされていて、もう全然、しばらくは動けませんと、うん、で受験とかもあの難しいですということで、しばらくのうちですね、小鳩くんは、ベッドの上で過ごさなければいけない、うん、状況になってしまったと。で、ここから来る話かというと、お、なんだこれは、いわゆるそのベッドリテイクという、うん、要は、寝台の上の探偵ですね。まあ、例えば、江戸川乱歩の暗黒星とか、うん、まあ、あのジョセフィン・テイの時の娘とかですね、うん、まあ、病気とかあるいは怪我して、探偵役が身動きできなくなった状態で、まあ、そこ の, あのベッドの上からこう水流を巡らし、探偵を行っていくというタイプの小説が展開する、うん、あ、じゃあ高徳君は自分を聞いたそのこの自動車事故の事件についていろいろ調べるのかなと思いきやですね、ちょっと違うんですよね。まずですね、小鳩くんは、まあ、ずっとベッドの上にいるんですけど、うん、幼いさんはどうやら眠ってる間に、小鳩くんが眠ってる間にちょこちょこ来てるらしい。来てるらしいんですけど、うん、なんかですね、メモだけ置いてどっか行っちゃうんですよ。うん、なんかね、許さないっていうことを書いてるだけで、もう行ったりとかね。あの、ある時は、あの、このボンボンショコラ1個だけ食べてね、みたいなことだけ書いて、うん、メモだけ残して行っちゃうと。あれ、幼いさんはなんか、犯人探してんのかなっていう、まあ、どうやら何が出るかちょっとよくわかんないと。で、一方、小鳩くんはですね、自分が脳が見舞われた事故のことを調べるわけじゃないですね。ここで小鳩くんがですね、相対するのは、かつて自分がその中学生時代に、うん、自分の同級生が巻き込まれた事故について回想しながら、その事件の回想をして、当時ですね、その小鳩くんが、その、まあ、の、同級生が見舞われた事件についていろいろ考えを巡らしていくという、うん、あれあれ現代 の, あの現在起こったその侵入事件 の, あの自動車の事件事故の事件のことを調べていくんじゃないのかなっていうふうに思うんですね。ここがちょっとですね、あのいわゆるベッドディテクティブで今まで書かれたものとはちょっとひねったですね、あの展開が続いていくわけなんですね。で、この過去その起こったその事故なんですけれど、まあ、小鳩くんと、幼いさんは、まあ、今その小市民を目指すと言って、うん、あの目指しますと言って、まあ、あの積極的にこう事件に介入しないっていうスタンスを取ってたんですけど、うん、ところがですね、ここの、過去の事件っていうのはまだ小鳩くんが小市民を目指す前 の,、うん、あのいわゆる自分の、推理力とかそういったものにこうちょっと跳ねにかけてたところもあって、積極的にその事件に介入していった頃のですね、うん、お話なんですよね。なので、小鳩くんの、ベッドの上での
回想を回想する過去の場面と、私立探偵よろしく、大手君のこの同級生が聞かれた事件をですね淡々と調べていくという場面が描かれています。あ、なんだこれは過去のその回想事件をこう追っていく話なのかなって読んでいくと、あっというですね、なんていうか仕掛けというか企みが最後に判明してですね、あ、なるほど、今回そのベッドディテイク的なテイク思考とその回想の事件的な思考をこうやって混ぜた理由がここにあったのねっていうところが、うん、まあ、見事に分かっていくという、はい、どっちかっていったらその謎解き、まあ、推理の部分というよりもこの構造自体の部分のところに、まあ、非常に面白い思考というか今までない思考が使われているっていうところがポイントですよね、はい、うん。で、まあ、あとはなぜその探偵をしなきゃです、人は探偵をするのかっていう問題がその米沢作品には常にこう、まあ、まとわりついてるんですけど、うん、それはですね、今回もですね、この過去 の, その事件に小畑君がどのように関わって、うん、何を考えてどう行動したかっていうところが、まあ、焦点となって描かれるところですね、うん、そのところ の, 探偵、なぜ探偵をするのかっていう問題についても多分過去の作品以上に非常に向き合った小説かなっていうふうに思いますし、はい、これね、まだ実は少し短編が残ってるんだよね、うんうんうん、だからこれで、まあ、完全に完結終わりじゃなくて、うん、短編自体はまだ出てくるんだけど、うん、まあ、最初からね、春夏秋冬をこれで終わらせるっていう、うん、最初の段階で、うん、この決着点は どういうふうに梅沢さんは思ってたのかなって、ちょっとね、うん、読んでて面白いなって思ったところです。最初だからここまで考えてなかったんだろうと思うんだけども、まあ、そうだね、この最終巻というのはどの辺でこれを思いついたのかなってちょっと知りたかった。そうですね、春と夏は割とこうあんまりインターバルを置かずに書かれてるんで、まあ、すぐ終わらせるつもりだったと思うんだよね。そうそうそう、 夏で1回の終わりで、ああ、まあ、なんていうか、あそこでターニングポイント的なものがあるじゃないですか、うん、で、しばらく経ってその、まあ、周期のプリティントンと、プリティントンで周期になると、うん、ちょっと今まで の, その青春のかつ、いわゆる日常の謎的なこう青春ミステリーのところがちょっと力点の違う、うん、別のジャンル、別のサブジャンルの思考を使いながら書き始めたので、多分そこあたりがちょっともうちょっと今度陶器はじゃあもっと違う角度のものを別のサブジャンルを少し使ってやろうって多分思い始めたのかな。そうですね、うん、多分ね、古典部はねあんまり変えるつもりがないと思うんですよ、はいはい、話の構造自体をね。そうそうそう、うん、で、その趣味はね、考えながら途中で変化させていってるっていうのもあって、うん、この陶器を読んだ後で、その、まあ、春夏秋に持って戻ってみると、うん、その変遷が分かってちょっと面白いのかなって読んで思いました。そうですね、うんうん、まあ、いわゆるその小鳩くんとその幼いさんの関係っていうのも、うん、まあ、いろいろこう、紆余曲折というか、いろんな変化を経てからこその、まあ、陶器のこの、うん、あ、最後のこの、まあ、まあ、次まあ 解決編というか、うん、最後の場面にこうつながるんだなってすごい感慨深いものを感じてくるので、うん、まあ、その意味だとその、まあ、キャラクターの編成をね、はい、こう楽しんでいくってやっぱシリーズだったんだなというふうに思ったので思いました。はい、まあ、まあ、多分ここで紹介しなくても皆さん読んでると思うんだけど、うん、まあ、言及しないわけにはね、まあ、言及しないわけ、まあ、多分ね、文庫大研究とかでも多分ね言及するとは思うんだけど、いや、しなかった、あ、しなかった、うん、ここで取り上げると思った。あ、そうなんだ、うん、そりゃすいませんでした、ね、うん、んだけど、まあ、改めてね、はい、今度アニメも始まりますし、そうですね、今まで読んだ方も、まあ、再読、再読もいいし、ここからね、シリーズ、また4巻まとめて、はい、春夏秋冬まとめて読んでいただくのもいいかなって思います。はい、私の、1冊目は、米沢ほのぶさんの冬季限定ボンボンショコラリー事件、東京創建者、創建推理でした。はい。じゃあ、私の1冊目。はい。安住ライドさんで、逆光探偵烏丸翔吾の憂鬱な使命ですね。版元はね、産業編集センター、SHC ですね、うん、ちょっと右翼的なことやってるあそこじゃないですよ、あれは大学編集センターそこで失敗したんだよね、はい、これは産業編集センター、そうそう、はい、あれやったりする、うん、最近ね、こういうミステリー出し始めたんですけど、うん、ね、まあ、ちょっと安住ライドさんは最近いっぱい書いてるんですよ。とにかくね、バベルの古書良き犯罪プロファイルっていうのを角川ホラー文庫で始めまして、
過去のそのフランケンシュタインとかさまざまな古典ホラーに戻りながら、連続ものやってくるとかですね、あと岩仏霊媒師っていうのが見えてない霊媒師のシリーズといって、それをミステリー的にミステリーとあのオカルトの関心の両方からそのちょっと落ちのある話を書くなんか面白いことをやっていて、今回の、作品はですね、またね、なんつうんだろう、生き返る条件は死んだ人の魂を選別すること、安住ライドの新境地ってね、その通りなんですよ。この表紙にね3人いると思うんですけど、多分ね、このうちのね、1人はあの主人公なんですよ。多分この真ん中の女性でない人が主人公、どっちか、まあ、こっちかな、この人は多分主人公だと思うんだけど、主人公は探偵です。私立探偵をやっている烏丸翔吾がですね、ある日、まあ、薄暗い路地でですね、パッと気がつくと自分の死体の上に立っていることに気がつくんですね。あら、俺死んでるよ、何これ。でそこには、まあ、この女性ですね、ちょっとお嬢様風の服装をした女性と、なんか機械でできたような無表情の男を見ましてですね、二人がいるんですよね。で、まあ、取引を持ちかけられるわけですよ。あなたね、実はまだ死ぬはずじゃないのに死んじゃったのよ。でどうしようこれ、あの、まあ、無理やりあっちの世界に連れてってもいいんだけど、そうすると我々のペナルティになっちゃうから、なんとかこう相談したいんだけどっていうところで言われるわけです。何って言って、いや、私たちは実は天使と悪魔でさ、で相談なんだけど、私たちのことを手伝ってくれたら、生き返らせてやらなくもないんですけどみたいなこと言われるわけですね。その生き返らせてやる作業が何かと、あの条件が何かというと、こういうふうに死んじゃった人の魂が地獄に、つまり悪魔の所属する地獄に行くべきか天国に行くべきかをこの烏丸翔吾が判断して、その仕分けを私たちに代わってやってくださいということを受け負うわけですよ。それやってくれるんだったら、まあ、まあ当然それはまあ死にたくないだろうから、まあ、やるって言いますわね。でやるっていうというところがプロローグです。でそこから、3つの話が入ってまして、第1話死の運命と落ちた女神では、ある女性がですね、ビルから飛び降りて死んじゃうんですね。飛び降り自殺と思われた形で死んでしまいました。で死んでったその女性は、天国か地獄へ行くかということで、その女性がどうやってそれを判断するかというと、ちょっと時間が戻るね、ちょっと時間が戻るんですよ。でその人の、その死ぬ前の世界にこの烏丸翔吾は戻っていて、その人の周囲の人とかその本人とかに聞き込みをしながら、その人が悪いことをしている人かどうかを判断するっていうね。でそのやったことから判断するということで、まあそのシャーロック・ホームズ的なですね、あの観察を持ってその人がどういう人物かということを判断したら知見やるか言ってると、あとは証言をもとにその人がやっていることを組み立てるっていうことが言って、でそれで、ある時点までまたシューンと時間が元に戻っちゃって、さあどっちにするって聞かれるっていうのが毎回のパターンなんですね。で、2話目はですね、死の運命と残されたメッセージっていう話なんですけど、この話では首を吊った少年が出てくるんですね。でこれはあの高校生ですね、高校生が死んじゃうっていうから、それで、首を吊った少年がどうかっていうことを調べなくちゃいけないんだけど、この場合はね、あの自殺かそうじゃないかっていうね、自殺っていうのは、まあ、キリスト教圏でいうと天国に入れないっていうことになっているので、自殺であれば地獄、他殺ないし他の死因であれば、他の、天国ということがいけるわけです。というわけ で3つの死を調べていくというのが、パターンなんですよ。でね、ミステリーというと ね3つとも、話の中で読んでるときはそこまで実は、ね、ミステリー感が強く感じられないんですよ。あれこれちょっとあんまりミステリー的なものじゃなかったかなと思ってたら、あのシュッと戻されて、天使と悪魔 の2人と言われてるその2人の前に戻された後、その2人の前で
天国に行くか地獄に行くかという判断をさせられて、この烏丸省吾が自分の推理を述べなくちゃいけなくなると、この推理の部分からね急激にミステリー度が上がるんですよね。ここがねミステリーとしては非常に強いところで、あ、ここまで書かれていたパーツをこうやってミステリーとして、処理していくっていう伏線の回収がね非常にうまかったです。多分今まで安住さんの作品いくつも読んできましたけれども、ミステリー度が一番高いと思います。これが、伏線回収とそれを論理的に説明して、どっちかに判断すると、でそのどっちかに判断するというのも、単純な推理の仕方ではなくて、そこにはちょっとあれ引っ掛けがあったりして、引っ掛け問題もあったりして、その引っ掛け問題をちゃんとクリアしないと正解にたどり着けないなっているとかね、それの作りとかもうまいですし、この構造にした枠を作って、天使と悪魔による、条件を突きつけられた男の究極の選択みたいな枠にしたところも、最後に判明する、構造も含めて非常にあのミステリー度が高いですね。見かけよりも全然ミステリー度が高いですね、非常に感心いたしました。安住さんの、まあ、どちらかというと、まあ、そのスプラッタホラー的なものから僕らは泣き目様のように、ね、始めた、まあ、ミステリー的な要素もありましたけども、ホラー要素の方が強いものから読み始めているので、なるほどミステリー的なあの才覚が十分にある作家だなということを改めて認識させられた作品だったんですね。この逆光探偵でミステリー作家としての実力を改めて示したと思います。まだまだちょっとミステリーの、ね、サイドの多分読者にはまだもうちょっとそう認知度が上がってないのかな。か主要な著作はだってカドカホラー文庫とか、あと PHP 文芸文庫とか、そんなにミステリーファンの中心に、興味の中心にあるようなレベルじゃなかったですから、でまあ、これはねあのミステリーとして面白いんでやっておくことで、もう一回あのミステリーファンに届くように、お勧めしておきたいと思います。見逃しなく、ぜひというわけで、その1でございました。